こんにちは。今回は二の口連絡船にやってきました。最初は二の口連絡船に入場する京都駅特急をご覧ください。連絡線とは、近鉄の大阪線と橿原線を結ぶ奈良県橿原市にある連絡線である。歩いていきます。橿原市にある近鉄の大和八木駅は、高架線上の大阪線のホームと地上の橿原線のホームがあるが、乗り換えなしで結べる電線を目的に二の口連絡線が敷設されている。主に京都駅と立川駅、橋と島駅を結ぶ特急の連絡線であるが、臨時特急で存在する名古屋発着の天神駅及び大和西大寺駅特急等もその連絡線を通る。名阪特急が通過する伊豆中川駅付近には中川陥落線があるが、こちらは陥落線ではなく連絡線である。高架ホームから説明すると、大阪上本町方面に出発後、渡り線を通って連絡線に入り、新の口駅の手前で橿原線に合流する。中川陥落線よりも距離が長いと見た踏切がある。また保線車両の基地もある。
含まれていますね。前の線路から河川敷に入れるそうです。最後までご視聴ありがとうございました。